せやけどな、なんでパクのじいさんな、そのうちにそのグレープフルーツのそのあの甘酢漬けちゃうわ。グレープフルーツの甘酢漬け。グレープフルーツ自体が一つの甘酢でしょ。なんか酸っぱいから。グレープフルーツのね、マーマレード。作り方なんでうちの教えようとしたよな。知っとんで、うちハーブティーキスターやってたって。あ、知らんのかな。だけど、いろんな、その料理の投稿、ハーブの投稿してるねんけど、それが極めて少ないからかな、そっちが本業やけど。気ぃつかんかってんな。と思うやろ、ちゃうねん。タクのじいさんにとってな、唯一知ってる料理がそれやねん。グレープフルーツをマーマレードにするのが、タクのじいさんにとって、唯一たった一つのお料理やね。料理。それ以外の料理できへんな、パコのじいさんちが、西浦のぼっちゃまじじい。しかも、そのマーマレードの作り方は、お姉様が教えてくれはって。どっちかが。まあ、へちゃがうのかもしれんな。なんでか言ったら、へちゃがうは萩原の連れ子やから。だから、お辻一族やな、萩原ってお辻の分家やから。お辻一族って結構な自分でやんねん。お辻に生まれた娘っちか、まあ、お辻系と生まれた娘も、それと結婚した方も、大抵の自炊能力めっちゃ高いね、うちの強く。だから、で、自炊能力低い場合、やっぱり落ちこぼれていく。お辻の中でじゃなくても、外の世界でも落ちこぼれていく。落ちこぼれって勉強の話しちゃうで。生きる能力として落ちこぼれていくってことは当たり前の、その説明してんね、今。な。だから、まあ、へちゃがの、萩原から連れ子で行った、その、西尾のババアオリベー焼きバージョンの方な教えてもらったんちゃう、昔実際の時に、うわすっげーお姉ちゃんって言ってその思い出を語りたかったんちゃう。